化商売、星さん。狡猾な性格の主人公のオスがその狡猾さを使って北斗神拳の継承者としてトーナメントバトル漫画をする作品。内容的にはバキみたいな感じで塩田剛造みたいな実在する有名人をインスパイアしたようなキャラとか、金肥大病のビスケット売り場みたいな相撲レスラーだったり、永久コンボできる空手マンだったり出てきてリアルっぽい格闘漫画なんかだけどゲーム的な要素も入れ込んでいる書き方がディモールトベネすぎる。次に主人公は格闘家としては有料選手という部分の設定がディモールトベネ。この主人公はひたすら狡猾なのでその狡猾さを武器に相手に全力を出させない戦い方だったり事前準備やグラフを武器に戦うし反則行為も勝つためなら平気でするタイプ。この実力は有料で超一流ではないのだが狡猾さを入れ込むと超一流の選手になるという設定だったりちゃんと主人公の挫折を入れ込んでおり例えば最後に油断して負けたとかそういう精神的ケアレスミスを敗因にする部分とかの描き方がディモールトベネ大体の格闘技漫画だと格上だから負けたという設定が多いのぜでもこの漫画では慢心した結果負けたという非常を重くすることで他の格闘技漫画との差別化が成功している作品なのぜ何よりもこの漫画原作者は狡猾なタイプの主人公の描き方がとても得意な人族だったのだがこの漫画でついにギアが噛み合ったといった感じとりわけ金田保との試合の描き方が秀逸すぎで悪人 vs 狡猾というヴィラン vs ヴィランの戦いの描き方が秀逸すぎるのぜ最後にヴィランが俺はこの試合に挑む前に自分ができる最大限の準備と想像できる全ての対策はしてきただからもう一度過去に戻ってもこれ以上のことはできないというセリフがお上手すぎてあんこが震えたのぜ幕張的なギャグ漫画の勢いは初めの方は出てくるが次第にバトル漫画の方にシフトしていくがしっかり前半では世紀末リーダーだったりが出てくるのでこの作家のギャグファンでも安心して読めるこの作家は独特のギャグセンスがハマる人にはハマるいいギャグセンスしているのぜ。